さらに高いステージを目指してチームの新たな戦いが始まります。この大事な初戦に勝って弾みをつけたいところです。本日のゲームはスタジオオリオンで行われます。この時間はマチダゼルビア対マンチェスター B、 こちらの一戦をお楽しみいただきます。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さん。シュート！マンチェスター B、 ここクリアで難を逃れます。ここからですね、空いてますからね、縦行きたいところですよね。裏のスペースを狙う、チャンスになる。さあ右へ預けて、町田カウンターを仕掛けていきます。ジエリンスキから右へ。さて北澤さん、この試合で一番気になる選手は誰でしょう？そうですね、ジエリンスキでしょうね。ボールコントロールのうまさ、パスの精度も高いですし、中盤でのチャンスメイクに期待できますよね。彼の創造性がチームの攻撃にアクセントを与えられますよね。中盤なら幅広くプレーできますし、チームにとって欠かせない選手ですよね。はい、やはり監督も彼の活躍に期待していることでしょう。ビルド、スピード上がってきますよ。今日のゲーム両チームまずこの立ち上がりは北澤さんどうご覧になりますか？まだ点も動いてないですからね。まずは主導権を握る上でどうするのか見極めることが大事になってきますよね。スタミナがありますからね。ミスは少ない時間帯ですのでじっくりいってほしいですよね。ファビアン・ルイス、ピルロからクライフ。前半の14分を過ぎたところです。ジエリンスキ、さあカウンタースピードを上げたいところ。裏へのスルーパス、これ仕掛けるか。エンバペ、ここをかわした。アラウホ、これはいい守備です。ファビアン・ルイスからザハ、シュート、アジータボール、セーフ。どうだ、シュート。シュートを狙いましたがボールは惜しくも枠の外、チャンスのシーンでした。
北澤さん、ここまでご覧になっていかがですか。町田としてはシュートもポゼッションも悪くないんですけどもね、最後のところ決めきれていない状況になってますよね。今の調子がいい時間帯でゴール決めたいところでしょうね。スルーパス、さあカウンターのチャンスになります。ここは繋がりません。ベッケンバーはこれは合いません。クライフからフリット、フリットからクライフ、組み立てながら攻め上がっていくジョータ、さあ一気にカウンター、このパスを防ぎます。裏を狙っていきます。ここは繋がりません。フリッピアからエンバペ、ベッケンバーはファビアン・ルイス、いいですよ、ポジション切り替え、スルーパスを出す、ザハからエンバペ、ファビアン・ルイスへ、裏へ出るか、このボールはエンバペ、これいいですよ、ザハが受ける、自分どうだ、シュート、ビエラ、まあ、中盤でしっかり抑えているというのは重要だと思いますね。スルーパスを狙う、ベッケンバーはさあジョタ、ジョタからエンバペ、ビエラ、ここからカウンター早いですよ、エンバペ、メッシ、縦にボールを送る、ピルロに渡る、パスをつなぎます。ディフェンスこれを読んでいた、ダニーロ、ファーストハーフはまだスコアレスの展開が続いています。ザハ、マッチアップのシーン、これをカットします。ここは通しません。スペースを使う、これは合いません。ザハへ、ここはつながりません。トップで収まればね、シュートまで行けた攻撃でしたけどね。クロスターマン、奪いに行きます。 メッシ打った、ジオゴコスタのセーブ、さあこぼれた、ピルロへシュート、ジオゴコスタのセーブ、セカンド拾えるか、トリッピア、トリッピアが上げる、松田は、あ、そして今前半終了の笛が吹かれました。まだスコアレスです。北澤さん、前半の印象いかがだったでしょうか。町田としては中盤の組み立てから最後シュートまでいい形が作れてますよね。外ボールがうまく連動しているような前半でしたよね。町田ゼルビア対マンチェスター B、 両チームスコアレスで折り返します。さあご覧のようにセカンドハーフスタートしています。町田としては外防してましたからね、はい、ここからも同じ調子でいけばゴールも近いんじゃないでしょうかね。そうですね。さあエンバペ、さあエンバペ、コーナーキックです。今日これが初めてのコーナーキックです。ユディガー、さあジョタ、さあ上がる、ライカール、危ないところでしたがなんとか切り抜けます。エンバペ、カウンターですよ。うん、なかなか前線の枚数が生かされてませんよね。もったいないですよね。ラを狙っていきますと呼んでいた。オミヤスから前線へ、マンチェスター B、 カウンターを仕掛けます。抜けてくる、このボールはつながりません。これは合いません。裏を狙う、ファビアン・ルイス、ポジションの切り替えも早いですよ。
マンチェスター B としては先ほどからもう前線に選手が残ってますよね、はい、守備の数的不利なリスクを背負ってでも点を取りたいんでしょうね。そうですね、カウンターに対するレスポンスは早いですよね。早いですよね。またザーこぼれます。あとコーナーキックです。松田はコーナーキック2本目。シュートこぼれた。もう一度だ。ここは対応します。ディア裏のスペースを狙う。シュート町田がようやく均衡を破ります。これは見事なカウンターが決まりました。北澤さん、どうご覧になりますか。いいカウンターでしたよね。前線は常に狙っていないと反応できないですからね。チーム全体で一気に攻撃のスイッチを入れて見事なゴールでしたね。オカフォ監督の采配、見事的中という感じでしょうか。各チーム勝利を目指し熱き戦いが繰り広げられています。今日のゲームではどんなドラマが生まれるのでしょうか。この時間は大分トリニータ対マツダゼルビア、こちらの一戦をお楽しみいただきます。エスタディオヌエボトリウンフォで行われる本日のゲームです。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。さあ前半見ていきましょう。サイドを紹介です。右にエンドを取るのは町田、対して左のエンドを守るのは大分。このボールに触ります。この試合ディエゴ・アルマンド・マラドーナが出場しています。もはや説明不要のスーパースターですよね。いやー、マラドーナ楽しみですよね。あのキレキレのドリブルに創造性にあふれたパス、そして強力なシュート、どれをとっても一流ですよね。はい、フットボールの歴史の中で名選手という方はねたくさんいらっしゃるんですけれども、彼の場合うまいだけではなくて見ているものを、あ、ダメだ、来たー、先制、トリニータ得
意としているカウンターでのゴール、素晴らしい崩しでしたね。そうですね、得意の形ですよね。チームのストロングポイントを発揮したいいカウンターでしたよね。これは選手も狙い通りでしょうね。さあ大分、この早い段階で先制しました。いや、非常にいいゲームの入りになりましたよね。この1点大きいですよね、はい、ただこの得点直後は逆に失点しやすくなるタイミングでもあるので気を引き締めたいですよね。そうですね。ウィリアム・サリバ、松田はビハインドを背負ってしまいましたが、この展開を踏まえて前半の戦い方はいかがでしょう。最低でも前半のうちに追いつきたい気持ちはあるでしょうけどもね。ウィルシャー、このボールはつながりません。インターセプトを狙うクロスターマン、このボールをカットします。前線からプレスかけますからね。スルーパスを狙う、さあヌネス、守備陣クリアの対応です。カウンターですよ。これは合いません。デリフトからのロングフィード、松田は現在1点差でリードされているも、ポゼッションでは相手を上回っている状況です。そうですね、この前半中盤という時間帯を考えるとじっくりいってると見るのが妥当ですかね。まあこうなってくるとフィニッシュの精度が重要と言えるでしょうね。裏を狙っていきます。ウィリアム・サリバ、ベリンガム、カットに行きます。ペースを狙った。ここは繋がりません。町田としてはこの辺で前線で仕掛けていくシーンをたくさん作っていきたいですよね。セットプレーのチャンスなんかも作りやすくなりますからね。ウィリアム・サリバ、さあここでカウンター、これは合いません。さあ繋がるか、おっとオフサイドですね。クロスターマン、大きく前線へ、細かくパスをつないで攻め込んでいきます。ベリンガム、裏を狙う、リュディガー、このボールをカットします。ウィリアム・サリバ、ジエリンスキーへ、パスでつないで攻め込んでいきます。ベッケンバーは裏のスペースを狙う、コスタ・クルタ、流れを止めます。抜ければチャンス、ウィルシャー、三笘、三笘、奪いに行きます。ジエリンスキーへ、さあシュートレンジだ、マラドーナ、ここも固い守りでボールを奪います。これをカットします。ここは奪います。足元のクロス、どうだこのシュート、ディフェンス、今のはよく体当てましたよね。読みの良さと思い切りですよね。素晴らしいですよね。このファーストハーフ最初のコーナーキックは町田、ショート行きましたね。マラドーナ、マラドーナ、同点、町田、マラドーナ自らの力を見せつけるこのゴール、気迫のこもエンバペ、いやー勝ち越し、町田、試合をひっくり返します。中盤で奪ってからのカウンター決めてきましたね。ボールを奪った瞬間トランジションの部分が良かったですよね。ゴールへ向かっていく意思がチームで統一されてますよね。さあ町田、1点をリードしてリスタート。チームに勢いが出てきましたよね、はい、自分たちのペースがつかめた感じですかね、うん、やはり流れをつかめるといいプレーも出ますし、この連続ゴールにつながったんでしょうね。攻守の切り替えも早いですよ。さあエンバペ、ボール入るか、抜けてくる、リュディガー、ここは読んでいました。このボール奪いに行きます。エリクセン、組み立てながら攻め上がっていく。エンバペ、抜きに行くか、ここは返す、
前半終了です。非常に動きのあるハーフとなりました。失点の後怒涛の攻撃。さあ前半いかがでしたか。前半からすごい試合展開になりましたね。いやー試合の流れって恐ろしいですよね。このまま追加点が生まれるのか、また最悪点あるのか、こちらの試合後半も非常に楽しみですね。大分トリニータ対マツダゼルビア。マツダが前半終わって2対1リードで折り返します。早々とこの後半始まっています。シュートゲット町田。これで2点差。これは見事なカウンター。シュート。しかしこれよく止めましたね。これは素晴らしい反応でしたね。ジエリンスキーボールがつながる。ここはつながりません。スルーパスを出す。マラドーナが受ける。絶好の位置で受ける。シュート。いやー北澤さん、これはいいセーブでしたね。キーパーファインセーブでしたね。よく止めましたよね。決定機を阻止しました。町田は2本目のコーナーキック。大分はまだコーナーキックがありません。クリア。このピンチをなんとか出します。低いボール。ベッケンバウアーから柔らかいパス。ベッケンバウアーいい守備で奪う。ミルシャーからエンバペ。ボールのところのパス。クロスターマン、ここはカットします。クロスターマンから大きく縦裏を狙っていきます。トップで収まればね、シュートまで行けた時でしたけどね。スペースを狙う。きたートリニータ。さあこれであと1点差。このコースはさすがにキーパー厳しいでしょうね。コースを狙ったいいシュートでしたね。しっかり枠に入れる技術も素晴らしいですよね。三笘、今日2点目のゴールです。松田が最初の交代カードを切ってきます。さああと1点です。大分この時間帯によく決めてきましたよね、はい、後半はまず1点欲しいという状況でしたからね。三笘を狙った。このボールには合いません。スペースいいボール出たんですけどね。さあ一気にカウンター。これはどうだ。シュート。触った。危ない。ボールが収まる。どうだ。シュート。ここはクリア。落ち着かせます。スペースを使う。エンバペ近くしたいですよ。ここは裏のスペースを狙う。いいとこ入りますよ。エンバペからダルウィン・ヌネス。ダニーロ。ミケル・メリノへ。三笘奪いに行きます。これは合いません。スペースへ。ベッケンバウアー。ミケル・メリノ、ここは競り勝ちます。これ仕掛けるか。ベッケンバウアー危ないシーンでしたが、ここはクリアの対応。としてはこの形を続けていきたいですよね。いい攻撃できてますからね。はい、自分たちに流れを引き寄せたいところですよね。コスタクルタ、このボールに触ります。スルーパスを出す。町田カウンターを仕掛けます。ネイマールからオカフォー。オカフォー、ここは間合いを取る。
ミケル・メリノ、ベッケンバウアーへ、さあディアビ、中心ファールを取りました。いやー、かなりいい位置まで持ってかれましたからね。やむを得ない選択だったんでしょうね。ここは直接行ける位置です。追加点のチャンス。直接、おーゴール、素晴らしい、突き放します。直接叩き込んできましたね、北澤さん。いやー、きっちり決めてきましたよね。やっぱりこういう選手がいるとセットプレーが大きなチャンスになりますよね。さあ町田、勝利へと導く1点となるのでしょうか。町田シュート、北澤さん、いいシュートでしたね。決まってればもうゲームは決まってますよね、これね。今のはなんとかカウンターを回避したというシーンでしたね。うーん、シュート、これは繋がりません。あそこまでゴール前に人が集まってしまうとシュートコースがなくなってしまいますよね。ネイマール、さあカウンターのチャンスになります。抜けてくる、対応します。ダニーロからターテのボール、マクアリステル、スペースに出す。ベッケンバウアー、流れを止めます。ダニーロ、さあ右へ預けて、ウィルシャー、ダニーロ、ここはカットします。一気に前線にボールを送る。足元大事に行きます。来た、チャンスだ、こぼれた。ネイマール、アディショナルタイムは4分あります。つながります。デリフトからメッシー、大きく蹴り出します。デリフト、ここは読んでいました。ムシアラからディアビ、ベッケンバウアー、このボールをカットします。狙った、ここで笛です。4対2、町田勝ちました。見事な逆転勝利。
各チーム勝利を目指し熱き戦いが繰り広げられています。今日のゲームではどんなドラマが生まれるのでしょうか。この時間はマツダゼルビア対 AC ミラン、こちらをご覧いただきます。スタジオオリオンで行われる本日のゲームです。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。さあファーストハーフ見ていきましょう。最初から飛ばしてくるのか、後でギアを上げてくるのか、そのあたりお互いのプランも見えてくる立ち上がりかなと思いますけどね。なるほど、まずは序盤です。おっと、これはカウンターいきますね。ベリンガムからエンクンク、ここでマッチアップ、いけるか、これはファールの判定。このゲームアレッサンドロ・コスタ・クルタがどんな鉄壁の守備を見せてくれるのか楽しみですよね。そうですね、ポジショニングと間合いの取り方が非常にうまいんですよね。まさに守備の達人といった感じですよね。はい、しかも相手のボールを奪うスライディングも見事なんですよね。そうなんですよね、ファールしないで奪うのはそう簡単にできる。ビリンガム、ビルツ、ビルツからドログバー、今日の立ち上がりなんですが、両チーム北澤さんはどうご覧になりますか。抜けた勝負のシーン、北澤どんなこぼれたところを仕込む、ゴールゼルビア、ミラン相手に先にゴールを決めました。エンクンク、一度キーパーが触れたボールをゴールに押し込みました。キーパーからのこぼれ球をイメージできたんですよね。こういう一瞬の判断をとっさにできるのが素晴らしいですよね。さあミラン、この序盤に早くも失点するゲーム展開になりましたね。まあ相手のパフォーマンスが良かったのもありますけどもね、はい、やはり入りが良くないと後に影響しますよね。この立ち上がりは主導権を握るための特に大事な時間帯なので集中し、シュート、ベッケンバーは松田がこのファーストハーフ中盤に1対0のリード、さらにはポゼッションで相手を上回っている状況です。立ち上がりからキープできていましたし、入り方も良かったですよね。この流れがどこまで続くかが注目ですよね。さあカウンターのチャンスになります。スペースに出す、シュート、どうなるんだ、危ない、ボールが迫る、来たチャンスだ。あそこまでゴール前に人が集まってしまうとシュートコースがなくなってしまいますよね。カウンターですよ。エンバペからブライアン・ロブソン、打つか、ゴール前ちょっと混戦状態でしたからね、シュートコースがなかったんじゃないでしょうかね。ビルツ、スルーパスを出す、ジエリンスキ、ベリンガム、さあカウンターを仕掛けます。エンクンク、マッチアップのシーン、抜けてくる、裏へのスルーパス、さあエンバペ上げてくる、シュート、来た、追加点、町田追加点決めます。これで2点差、ディフェンダーの間を縫ったシュート、見事ネットに突き刺さりました。いや、キーパーからしてみれば非常に嫌なシュートですよね。ああいったところを打ち抜ける正確さっていうのは大きな武器ですよね。さあ町田、さらに1点を追加し2対0としています。町田としては2-0になったことで、エンバペ縦へ送る、さあ一気にカウンター、ベリンガムからエンクンク、ベッケンバーは、さあ左サイドへ、ここはつながりません。エンクンク、さあカウンター、スピードを上げたいところ、
サリバーへスルーパスを狙う。いいボールだ。このボールはジエリンスキーへ。うわ、取らないですね。あそこまでゴール前に人が集まってしまうとシュートコースがなくなってしまいますよね。固いディフェンス。サリバからネイマール。いいボールですよ。どうする。ゴール前ちょっと混戦状態でしたからね。シュートコースがなかったんじゃないでしょうかね。ミルツ裏を狙っていきます。これは合いません。ネイマールスペースを狙う。クロスターマン流れを止めます。このパス、ここで笛。前半が終わりました。北澤さん、この前半を振り返っていただけますか。中途半端な出方をしてしまうとサッカーというのは2-0は絶対じゃないんですよね。特に45分で2-0というのは一番危険な点数でもあるんですよね。町田ゼルビア対 AC ミラン。町田が前半終わって2-0、2点リードのまま折り返します。さあ後半スタートです。このボールに触ります。さあエンバペ、ロブソン、ここはつながりません。ジエリンスキー裏を狙う。サリバ、このボールをカットします。ジエリンスキーからのスルーパス、カットされます。モドリッチ、さあチャンス。これ仕掛けるか。スペースウェブディフェンス、これを読んでいた。ここも固い守りでボールを奪います。いや、これはカウンターのチャンスですね。審判流しました。インターセプトを狙うジエリンスキ、スルーパス、ネイマールからのボールを守備陣対応しました。キーパーから前線へ、ウィリアム・サリバ、リュディガー。町田がこのセカンドハーフの序盤2点差でリードしている状況ですが、この後はどうご覧になりますか。2点差なのでもう1点取って安心したい気持ちが出るでしょうね。取りに行くのか、落ち着いて試合を進めるのか、チームとしての意識を揃えておきたいですよね。中途半端になって1点返されるようなことがあると相手も一気に勢いに乗ってきますからね。コスタクルタ、ここはカットします。さあエンバペ、パスをつなげます。抜けてくるサリバ、これはいい守備です。今のカウンター、数的にも低い状況でなかなか勇気のいる守備だったのではないでしょうか。危ないシーンでしたよね。ここを止められたのは大きいですよね。エンクンク、これをカットします。裏のスペースを狙う。スペースに出す。北澤さん、ここまでご覧になっていかがですか。町田としては無理に行く必要はないんですよね。しっかり守ってカウンターを狙う形でいいと思いますけどもね。さあドログバ狙えるか。チャンス来た。モドリッチからの折り返し。危ないシーンでしたがクリアの対応。
このゲーム最初のコーナーキックになります。 AC ミラークリア。このピンチをなんとか出します。さあジョタ、ペドリ、ネイマールへ、ミドル、ジオゴコスタのセーブ。さあこぼれた。ベッケンバーはウィリアム・サリバ、ムシアラ、スルーパスを出す。サリバこのボールに触ります。ベン・ホワイト、スペースを使う。おっといいボールでしょ。このスルーパスは通りません。町田カウンターを仕掛けます。さあ右サイドから上がっていく。さあ裏を狙っていきましたが、これは合いません。スペースいいボール出たんですけどもね。さあつながるか。ベッケンバーはムシアラ、これを止めます。ドログバから右サイド、ネイマール、ネイマールから中、これは直接キーパーへ。オカフォーからジョタ、チェックを受けますが動じません。松田は2点差リードの残り時間をどのように戦えばいいんでしょうか。まあこの状況でしたら失点だけは避けたいですからね。もう無理しないことが大事になりますね。時間を有効に使ってその都度相手に対応していく形でいいんじゃないかなと思いますけどもね。これは合いません。ハーランド、ペドリ、コスタクルタ、スルーパスを狙う。ここで受けてミケル・メリノ、町田カウンターを仕掛けていきます。ベッケンバーはコース入った。ここは必死の守備を見せます。いやいいディフェンスでしたよね。ミランとしては少ない残り時間どう使ってくるのか注目ですよね。リュディが危ないシーンでしたが、ここで終了を告げる長い笛。2対0、町田素晴らしい勝利です。選手サポーター喜びを分かる。